皆さんこんばんは、今日もマツダズームズームスタジアムで行われました広島カープ対阪神タイガースの一戦をお伝えします。昨日はタイガースが3対1で勝って、2戦目ということになりました。今日の先発ピッチャーはですね、カープは大瀬良大地ですね。今シーズンは18ゲーム投げて、4勝3敗なんですけれども、防御率が素晴らしい 1.37、 先発ピッチャーの 1.37 はすごいですね。タイガース戦もですね、4ゲーム投げて1勝0敗 1.04 ということで、まあ、そんなに大量点は取られないだろうというね、そういうまあ予測のできるピッチャー。一方のタイガース側はですね、門別、まあ、この門別はですね、確かに将来性のあるですね、素晴らしい素質のピッチャーなんですけれども、この場面で門別かというのが僕の本音です。まあね、今シーズンビーズリーまだ一度もこれカープ戦で投げてませんけれども、今年の実績からしたらですね、中7日空いてるビーズリーをここへ持ってきても何もおかしくなかったと思うんですが、まあやはり門別にかけたということなんでしょうかね。まだ2年目のピッチャー、勝ち星はまだゼロというね、そういうピッチャーをこの場面で先発に持ってきた、この辺がどう出るのかっていうのが今日の見どころというゲームになると思います。ご覧いただきましょう。はい、終わってみたらですね、2対1、ロースコアゲームになりました。ということはですね、まあ、大瀬良、門別両投手ともにですね、よく投げたというゲームにはなったんですけれども、まあこの点の取られてるイニング、ここはですね、きっちりと打ち崩したよっていう回ではなくてですね、やっぱり、守り側のですね、ミスにつけ込んで点が入った、そういうような展開のゲームになったということになると思いますね。大瀬良、まあ、3回まで無難に来ました。一方の門別、初回これ先頭打者秋山にヒットを打たれてどうなるかなと思ったんですが、中村翔成、小園、末金、この3人を打ち取りました。そして2回の裏、またピンチでしたね。坂倉にセンター前のヒット、そして6番の菊池に外寄りの球、これをレフトへヒットされてノーアウト1、2塁とピンチを招いたわけですね。そして矢野、ここで送りバントされる方が嫌かなと思ったんですが、これ強攻策でいきましたね。ワンボールから引っ張ったんですけれども、ライトへ浅いフライ、ランナー動けずワンアウト。そして8番の相澤、ワンストライクから落ちる球、これを振りに行って 6-4-3 のダブルプレー。まあなんとか2回はしのげたなという回になりました。そして点を取られたのはこの3回の裏でしたね。ここワンアウトからですね、まず秋山が今日はやっぱり初回、そしてこの回も、ヒットヒットと来ましたね。レフト前のヒット、そして次のバッター2番に中村翔成が入ってるんですよね。1割5分9厘のバッター、この中村翔成に対してですね、門別がフォアボールを出してしまった、一つミスしたなというところだったんですよね。ワンアウト1、2塁そして3番小園はですね、いい当たりでしたけれども、これがファーストライナー、ランナー動けずの2アウトということになって、なんとかしのぐかもしれないな、そういうふうに思ったんですが、4番末金の初球にですね、ワイルドピッチですね。2回にもパスボールがありました。ここはですね、多分、門別のサイン間違いでキャッチャー坂本が取れなかったっていうパスボールだったと思うんですが、この3回のここはワイルドピッチでしたね。ワイルドピッチで2、3塁という形になって、4番末金、ここだったんですよね。結局この回の2点だけですから、これワンボールからですね、カーブ、外から入ってくるカーブ、これをですね、末金が、空振りするんですが、この空振りを僕が見た時にですね、ちょっとこれちょっと置きますね、こういうふうにもうアウトインみたいな形の空振りをしたんですね。この時に末金は何を考えたかというと、今ちょっと外から出してしまったな、これはダメだと、ボールの内側にバットを持っていこう、そういうふうに意識を変えるところかなって僕は思ったんですよね。となるとインサイド寄りの球でもセンターから右に持っていくんじゃないかな、そういうふうに思ってた矢先でしたね。インサイド要求のまっすぐだったんですが、これが中に甘く入ってしまいました。それをですね、右中間にタイムリー2塁打ですね、2点タイムリー2塁打、
これが結局は終わってみたらゲームを決めてしまった2点になったということになるんですよね。だから最初のあのカーブの空振り、これをどういうふうに考えたかっていうのが、まあ、バッテリーポイントだったなという気がしましたね。もしまっすぐを投げるんであれば、僕はアウトコースに投げれば逆に内側から行こうとしすぎると、ちょっとヘッドが効かずにファウルになる可能性はあるなと思ったんですが、インサイド要求した球が甘く入ってしまったっていう、もう最悪のところへ行ってしまったので、ガツンと2点タイムリーになったなという気がしましたね。はい、この辺は、まあ、中村翔成のフォアボールと末亀への、まあ、ここ一番でのコントロールミス、これで2失点したということになったと思いますね。そして大瀬良の方はですね、5回まで、無難に来ましたね。68球、球数も少ないです。そして2安打しか打たれてませんでした。この2安打はですね、森下に打たれたセンター前2本だけ、後のバッター1人もヒットが出ないというね、ちょっと寂しい内容でした。そして6回の表、チャンスが来ました。ワンアウトから代打渡辺に対してですね、大瀬良ストライク入りませんでした。フォアボール。そして1番近本にもストライクが入らずに、フォアボールで1、2塁とチャンスをくれたわけですよね。そして2番中野という場面だったんですが、ここは 3-2 フルカウントから中野、ちょっと寂しかったですね。なんかフォアボールでも出たいなっていう気持ちが頭に働いたんだと思いますよ。そんなに厳しいコースではなかった、低めのまっすぐ、これをですね、中途半端にちょこんとバットを出した形で、空振りの三振ね。この辺はもう俺が決めてやるんだっていうぐらいの気持ちで、あの打席が立っとかないと、こういうチャンスでなかなかいい結果は出せませんね。弱気になった時点でもう負けてる、そういうふうに考えた方がいいと思いますね。ツーアウトを取って森下を迎えたところで、2番手ピッチャー森浦に、交代ということになりました。今日の大瀬良は5回3分の2イニング、90球2安打3奪三振3四球、そして、ここで次の森浦が打たれますので1失点ということになりますが、その森浦、3番森下に対して2ストライクから、外寄りの球ちょっと甘く高めに入りました。これを見逃さずに森下がセンター右へ、タイムリーヒットしましたね。はい、これで1点取ってまだ2アウト1、3塁というチャンスが続いたんですけれども、佐藤輝明はワンストライク後、外のまっすぐ、これを振りに行ってレフトフライ、1点止まりということになりました。そして7回にもですね、これチャンスが来ます。3番手島内が出てきてですね、先頭の大山初球をレフト前にヒット、そして前側に対してですね、また初球、これが右すねの方にデッドボールですよ。ノーアウト1、2塁、大きなチャンスが来ました。ここで7番の木浪、まあね、これはもう8球で代打も使える場面なので送りバントというね、作戦でいくとこですけれども、この送りバントができなかったんですよね。ワンボールからまずまっすぐ空振りです。バント空振り、そして次低めのボール球のまっすぐをバントしに行って、ファウル、そして今度は高めのまっすぐをポコンとこう上げてしまって、結局3バント失敗ということでワンアウト。このあたりがちょっと寂しかったですね。なんとかここはもう必死に、フェアゾーンに転がす、そういう意識がもっと欲しかったなと思いますね。やっぱりそういう気持ちに、そういうふうな場面を想定した練習を本当にしてたのかと言われても仕方がない、そういうようなこの3つ続けてのバント失敗というようなね、残念な3バント失敗でした。その後の代打糸原がですね、レフトにまあフライを打っただけに、まあバントしてれば1点入ってたかなっていうようなね、形になってしまいました。そして9番のピッチャーのところも原口で行ったんですが、ショートゴロで、結局ノーアウト1、2塁というチャンスがあったんですが、点につながらなかったということになりましたね。そして8回はハーンが来て、近本が内野安打で出て、中野で送ってワンアウト2塁という、まあ、チャンスを作ったんですが、森下がライトフライ、そして佐藤輝明が空振りの三振、156キロのインサイド、打てませんでした。そして9回は、
栗林が出てきましたね、大山ライトフライ、代打の島田空振りの三振、そして、木浪ファーストゴロでゲームセットという風になりました。はい、終わってみたら2対1カープが昨日の雪辱を果たしたというねゲームになりました。勝ちが大瀬良大地5勝目です。そして、負けが門別2敗ですね。そして西武栗林に34個目がついてます。まあ、今日の MVP は、まあ、決勝タイムリーを打った末金か勝ち投手になった大瀬良、どちらかということだと思いますけれども、僕はやっぱり大瀬良がよく頑張ったなと思いますね。はい、2点もらった後の4回5回、ここをですね、3人で終わらせました。まあ、6回、ワンアウトからフォアボールと出したのは、これはねちょっと疲れが来たのかなというところでしたけれども、まあ、そこまでよく踏ん張って投げたなというところで、今日は大瀬良大地投手に MVP ということで決めさせていただきました。はい、まあ、今日のゲーム2対1、まあ、いいゲームだったなって言ってしまえばそうかもしれないんですけれども、まあ、僕が何か物足りないなっていうふうに感じたのは何なんだろうって思ったのは、これタイガース今日のゲームをどういうふうに受け止めて勝負しに行ってたのかなということなんですよね。今日のゲームは何としても勝ちたいっていうものをですね、あまりこう感じないで終わってしまったゲーム、そこが僕からすると残念だったなという気がするんですよね。まず一つはやはりこのゲームで門別を先発に生かすゲームなのかな。それ、まあ、門別今日はいいピッチングをしましたので、これはこれでね門別投手にとってもいい経験ができたし、チームとしてもですね、まあ、一つ収穫かもしれないんですが、まあ、そういうことを言ってる時期ではないと思うんですよね。もうやはり、結果を残しているピッチャーをどんどん出していく、そういう時期にも来てるんではないかな。特に、トップを走っているチームですから、ここを落としていかないと1位にはなれない、そういうことを考えたら、もうちょっと違うピッチャーで行くところではなかったかなっていうのは一つ。そして、6回に1点を取ってですね、2対1となったところでですね、2番手ピッチャーに出てきたのが伊藤将司。伊藤もですね、前回の内容も非常に危なっかしい、まあ、内容でですね、まあ、あんまりいいところがない、そういうピッチャーをこの2番手1点差のところで持ってきたわけですね。まあ、結果はですね、この回3本ヒットを打たれましたけれども、ダブルプレーが1つあったので、点にまでは至らなかったんですが、内容は決して、良くはなかった。これを2番手に持ってくるのはどうなのかなという気がしましたね。やっぱり勝ちパターンのピッチャーをつぎ込んでもよかったかな。カープの3連戦はですね、リリーフ陣ちょっと無理してくださいよっていうのをですね、お願いして出てもらう、そういうことをしないといけないゲームではないのかなと思うんですが、そういうところをあんまり感じなかったですね。まあ、桐敷投手8回登板しました。いいピッチングをしました。まあ、桐敷の場合はあんまり登板間隔が空くとですね、逆に悪いっていうようなね、そういうような今評価されてます。中4日空いて、おとついはあんまり良くなかったということで、今日は1日空けて今日ってなると、やっぱりいい球がいってましたね。そういうところも考えての桐敷ではあったと思うんですが、何か今日のゲームも、まあ、143試合のうちの1試合に過ぎない、そういうようなゲームだったのかな。そうじゃないんじゃないかな。そこが僕からするとですね、ちょっと物足りなさを感じるゲームに移りました。まあ、2対1結果で見るとですね、パッターもっと打ちなさいよで終わるゲームだったかもしれないけれども、見ててはタイガースの戦い方に物足りなさを感じる、ところが何か所かあったなという気がします。はい、まあ、もう終わったゲームなのでこのぐらいにしておいてですね、明日はですね、カープは森翔平投手ですね、1ゲーム投げただけ1勝0敗、0で抑えてます。そして、タイガースの方は大竹耕太郎ですね、19ゲーム投げてますので7勝7敗、今シーズンはなかなかねうまくいかないゲームが多いんですが、対カープ戦は4ゲーム投げて2勝1敗、防御率 1.69、 この辺りにですねちょっとこう巧妙を見出したいなと思いますね。はい、打撃陣にちょっと頑張ってもらって、まあ、昨日もこういうふうに言いましたね、門別がよく2点でしのいだゲームだっただけに、やはり、打撃陣もちょっと踏ん張ってくれればなっていうね、ゲーム、明日もそういうゲームに
になるんではないかなと思いますので、打撃陣もちょっと頑張ってもらいたいなと思います。ということで、広島東洋カープが阪神タイガースに2-1、大瀬良大地の好投、そして、末金の決勝2点タイムリー2塁打で広島カープが2-1で勝ったというゲームをお伝えしました。以上です。